皆さんどうもこんにちは、ビューティーです。今回は千の奇跡4 The End of Saga のファミ通紹介をしていきたいと思います。先ほどの続きですね。千の奇跡4の気になるポイントを直撃。日本ファルコム代表取締役プロデューサーの近藤俊博さんにインタビューしました。マリアベルについては、エリーと共に7年ぶりのシリーズ7年ぶりのシリーズ再登場となるマリアベルは、本作では使徒として、そしてホムンクルスの技術を持つ天才錬金術師として要所に姿を現せます。変質的な性格と強靭な精神力は相変わらずで、ある意味最も敵らしいキャラクターの一人かもしれません。使徒として他の結社メンバー とのやり取りも描かれていくので、彼女が現在 の結社においてどういう立場にあるのかもあるかが分かるかもしれません。アリアンロードとデュバリーについて、アイアンロードはドライケルスやローゼリアとの関係、獅子戦略から結社に入るまでの出来事、真の目的など、いよいよ彼女に関する全てが明らかになります。そしてそんなアリアンロードの行動や結社に疑問を抱くようになったデュバリーがこの先敵対筆頭という自分の立場と どう向き合っていくのか、7組メンバーとの接点も含め重要なポジションにいる人物だそうです。カンパネルラとマクバーンについて、オズボーンと手を組んだことでカンパネルラは鉄血側のメンバーと共に行動を鉄血側のメンバーとも行動を共にします。謎は多いですが、本作では登場人物たちのやり取りの中で意外な事実が明らかになるかもしれません。マクバーンはこれまでの強敵 との戦いで魔人というまがまがしい姿を見せましたが、どうやらその姿だけが彼の真実ではない模様です。かつてリーンに語っていた全部だという言葉の意味も含めて、最終章にあるマクバーンという存在そのものに追っていくことになりそうです。シャーリーとセドリック皇太子について、結社とオズボーンが協力体制を、招いた、敷いたことで、シャーリーはセドリックの護衛という立場での登場となります。テスタロッサという同じ名前の武器と、騎士の持つ2人がどのように関わっていくのか見どころの一つです。特にオズボーン全面支持する帝国の皇太子としてある意味振り切れてしまったセドリック、彼が取る行動にも注目してみてほしいところです。ゲオルグについて、前作で、正体を明かしたゲオルグは知性の一人として、長であるリアベリヒの下で行動しています。リーンたちにとっては敵側に回ったことになりますが、果たして彼の真意とは。トアやクロウ、アンゼリカと共に学生時代を過ごしたジョルジュとは一体何だったのか、その真相も描いているのでご期待ください、とのことです。
近藤社長へのはみ出し質問、森久保永久保存版につく書籍について、特典の書籍ではエマが男子をリーン君などと君付け していたり、学生時代のリーンをクレアがどう見ていたかが美写されていたりと、ファンの方がおっと思える原案や内容で満載だそうです。というわけで今回はこの辺で、千の奇跡 4The End of Saga のファミ通紹介と、ファミ通紹介を終了していきたいと思います。見てくださった方々、ご視聴ありがとうございます。チャンネル登録および SNS での拡散をよろしくお願いします。